はい、皆さんこんにちは。パーソナルトレーナーの村上太一です。本日はトレーニングの時に、考えなきゃいけないピラミッドについてお話をしていきたいと思います。早速いきましょう。はい、トレーニングにおけるピラミッド、これはですね、我々トレーナーもトレーナーになるための、資格の勉強の中で、結構最初の方にね、やるものになります。それがね、こちら。はい、ものによってもちろんピラミッドっていうのはね、何を基準にするかで変わってくるんですけれども、トレーニングっていうことを考えた時に、こんなね5つの、要素が出てきます。速通、それから持久力、それから筋肥大、筋力、パワーというね、5段階になってます。で、簡単に言うと、慣れましょう、持久力つけましょう、筋肉大きくしましょう、筋肉の出せる力を、つけましょう、そしてパワーというのが、それに加えてスピード、どのぐらいのエネルギーを短時間に出せるかっていうのがパワーになるんですね。この5段階でトレーニングしていきましょうっていう感じに、なってます。はい、このね流れに沿ってやっていただくのが一般的なんですけれども、僕の中ではこれのもう一段階下があると思ってます。側通っていうのは要するに神経が通って、そのできなかった動きができるようになる、今まで使えなかったところが使えるようになるっていうのが、側通になるんですけれども、それより先に、力を抜く、いつもね僕お話ししてますよね、脱力っていうのが非常に大事になるかなと思います。このピラミッドの下ですね、脱力をぜひ付け加えてほしいんですね。それはなぜかというと、側通って、どちらかというと、動きの習得っていう方になるんですよね。正しいフォームを覚えるとか、ラットプルダウン正しく背中使えてるかなとかっていうのを、覚えるっていうイメージが強いと思うんですけど、この側通の中に僕の今話した脱力っていうのを入れることもできると思います。ただ、意識して動かせない部分を活性化させたいんですよ、脱力で。で、よくお話しするんですけど、筋肉には髄筋と付髄筋っていうのがあって、意識して動かせる部位と動かせない部位があります。その意識して動かせない体の奥底にある筋肉っていうのがすごく大事な役割をしていて、それがしっかり働かないと、体の芯から背骨を回して歩いたりとか運動したりとかができないわけですよね。本当に小手先の、パワーになっちゃうわけです。なのでトレーニングフォームを覚える前に脱力をして、体の力を抜けるようにして、で、芯の方が活性化してからトレーニングに入るっていう方がいいと思うんですね。なので僕はこの一番下の側通の下、脱力っていうのをすごくね、意識してお伝えをしています。で、毎度お話しするんですけど、この脱力に関しては、付随筋、意識して動かせないところのエクササイズになるので、疲労感とかもほとんどないですし、やった感とか効いた感とかもないんですね。なので、いまいちピンときにくい、最初ピンときにくいんですけど、僕のトレーニングを受けてくださってる方もね、しばらく続けて、最近そういえばなんか手足冷えなくなったんですよねとか、あとなんかそういえばなんか歩くの楽なんですよねとか、階段で息切れしなくなったんですよねとか、そういうなんかふとした気づきみたいな変化が大きいんですよ。ただそれってすごい体にとって大事で、体の、持ってるもの、皆さんが持ってる体の組織っていうのをしっかり使えてる状態になります。これがトレーニングとかで筋肉を大きくすることを優先にして、もちろん大きくすることはできるんですけど、それを最優先にしてしまうと本来持ってる力が発揮できてないんですよね。なので本当に小手先パワー、パーツだけ、周りの鎧だけしっかり着て、中身は変わってないっていうような感じです。皆さんの、周りにガチガチの鎧をこうつけてるようなイメージになります。もちろん、見た目がねそれでかっこよくなって、それでモチベーション上がって満足っていう方もいらっしゃるんで、僕のやり方を押し付けるつもりはないんですけれども、体の動きっていうのを最優先に考えていった時は、まずは力を抜かなきゃいけないかなと僕は思ってずっと伝えています。なので、よく見るこのピラミッド、見たことない方もいらっしゃるかもしれませんが、トレーナーの勉強でもこういう5段階の、ピラミッドを勉強するんですけど、この下に、脱力っていうのを、付け加えていただきたいなと思います。脱力ってね難しいんですよ。付随筋なんで、意識すると人間で力入るんですよね。なので脱力しようっていう意識って、実は
理にかなってないというか、本当はもう無になる、無になるのが一番いいんですけど、まあ、そこまではなかなかね難しいと思うので、まあ、力抜こう、なるべく力抜こうっていう意識でいいと思います。なので、トレーニングでね、日々まあ頑張って、一生懸命ね筋トレやって、走り込んでやって、なんかちょっとね詰まって変わらないなって思った方は、一回ちょっとね体の力ちゃんと抜けてるかなっていうのを見直してみると切り替わるかもしれません。なのでね、ぜひやってみることをお勧めします。脱力系のエクササイズは過去の動画とかでも出してるんで、僕の名前と脱力って調べてもらえば多分出てくると思いますので、ぜひ調べてみてください。今後も脱力系のエクササイズ、いろいろねお伝えしていきますので、その都度見ていただければと思います。本日はトークになりましたが以上でございます。ご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。